毎日動画を見ながらエクササイズをしている方、毎日1時間以上座ってるよっていう方、今回のストレッチを行うことでさらに痩せやすくなります。エクササイズを行うことで体っていうのは徐々に硬くなっていきます。そこでストレッチをすることで体が硬くなるのを防ぐ、筋肉の緊張を和らげるっていう効果があります。今回は私がやっているとっておきなおすすめ5種類だけストレッチを紹介していきます。ぜひ一緒にやってもらえたらと思います。今回の動画を最後まで見てもらうことで、なかなか痩せにくい体、緊張しやすい体というのが変わってきます。運動をしたい、何でもない朝、そういった時に今回のストレッチをしていくことで体がどんどん軽くなって、ストレスが軽減されて痩せやすくなります。ぜひ一緒にやっていきましょう。はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回ですね、私がやっている超おすすめな5種目のストレッチというのを紹介していきます。日頃痩せるために運動をすることばかり考えている方、食事を減らせば痩せると思って、だけど食事が減らない方、そういった方にはストレッチがおすすめです。この現代ではストレス社会と言われていて、いい情報悪い情報どんどんネットで入ってきます。そうなると体が常に緊張して呼吸が浅くなり、ストレスが取れにくく、運動してもさらに筋肉にストレスがかかり、うまくストレスとバランスが取れなくなって痩せにくくなります。今回難しいストレッチは入っておりません。安心してください。ストレッチのやり方を細かく説明しながら行っていきますので、しっかり聞きながらやってもらえたらと思います。それでは5種目一緒にストレッチしていきましょう。1つ目はハードルストレッチです。片方の足を前に伸ばして、反対の足は足の裏を内ももにつけます。できるだけ手前に寄せてください。足が上がってしまう方、できるだけ内転筋の力を抜いて下ろす感覚です。これでできるだけつま先を持って手前に引き寄せながら、背中が丸くならないように背中を反らしたままで体を前に倒していきます。つま先までたわない方はできるだけ上げれば OK です。つま先たわない場合、こっちの足も上がってしまう方が多いと思うので、手は届かない代わりに膝を軽く押さえながら手を前に伸ばして体を倒していきましょう。左右30秒ずつ行っていきます。前にかがんだ時に前ももに力が入ってしまうとストレッチできません。そういった場合のポイントです。前かがみになってももが硬くなる、その時足を左右に振ってみてください。ももの力が少し抜けた感覚が作れると思います。その感覚を覚えて前に伸ばしてください。30秒いきましょう。それでは伸ばしていきましょう。3、2、1、5。しっかり腰が丸くならないように胸を張って伸ばしていきます。膝が浮く方軽く押さえて、ももが硬くなる方足でバイバイです。ももをやわらかくしてください。しっかり前かがみで伸ばしていきましょう。お尻腰が伸びてたら OK です。リラックスです。足変えていきます。胸を張ってで息を吐いていきます。ハムストリングとふくらはぎ、お尻、腰が伸びてたらバッチリです。息をしっかり吐きます。ももが硬くならないようにたまに叩いてみてください。オッケー。2種目目はカエル足ストレッチです。正座をした状態からつま先を立てます。できるだけ膝を開いて手をついて、このようにお尻を出して丸めて、出して丸めて、
というのを繰り返していきます。動くスピードはゆっくりで OK です。できるだけ膝を開けば内転筋が伸びます。腰を反らしながらお尻を下げるとお尻が伸びます。このままお尻を締めてお腹を前に出すことによって内転筋と腰がストレッチされます。1分間やっていきましょう。それではいきます。 3,2,1,GO! ゆっくりでいいです。ストレッチっていうのは自分で伸びる感覚を見つけることが大切です。ストレッチでも筋肉痛が起きるので痛い方は無理をしないようにしてください。もっと伸ばしたいよって方は肘をついてください。こういう感じです。しっかり伸びてると思います。ゆっくりでいいです。はい、 OK。 3種目目はコブラのポーズです。うつ伏せから脇の下に手をついて上を向きながら体を伸ばす。できるだけ腰ぐらいまでついておくイメージです。体がこのようになってしまうとちょっとお腹と腰がね硬い証拠ですので少し伸ばしましょう。ポイントは脇の下です。上を向いてできれば肘を伸ばしてください。足はできれば閉じてください。ピタッと閉じた方が伸びます。いきましょう。 3,2,1,GO! 上を向いてお腹と腰の力を抜いてください。手がだるい方は少し前に出しても OK です。できるだけお腹と腰伸ばしてください。少しねこう首をね少し振ると体の力が抜けます。腰が痛い方たまにこうやって丸めてください。伸ばしすぎると痛くなるのでたまに腰を丸めて腰を休めてまた伸ばしましょう。ぐーっといきましょう。しっかりねストレッチができると体がリラックスできます。無理しないように伸ばしてください。 OK。 4種目目は犬のポーズです。ダウンドッグというねエクササイズがこういうのがあると思うんですけども、こういう感じが犬のポーズです。このポーズでしっかり肩、背中、腰、お尻、もも裏、ふくらはぎ、背面がストレッチされます。これを一緒に1分間ゆっくり伸ばしていきましょう。足の位置はかかとが浮くかな浮かないかなぐらいの位置です。いきましょう。 3,2,1,GO! こういう感じでねしっかり後ろ側が伸びていれば OK です。背中が伸びにくい、肩が伸びにくい人はもっとね足を後ろにして前かがみです。手で地面を押す感じで伸ばしていきます。あともう少しです。こういう感じです。これでも結構ね腰が伸びて反り腰が改善されます。よく伸びてると思います。しっかり下を向いてください。かかとをねしっかりねつけることでふくらはぎが伸びます。OK です。ラストは腰ひねりツイストです。片足伸ばし片足組んで
できれば膝を肘で押してお尻と外腹斜筋をストレッチしていきます。もし肘が回らない方、軽く手でねこっちに押しながら体を回してください。もしあぐら組むのが難しい方、少し足が前でも OK です。手で外に向けながら体を回してください。で、腰が丸々と伸びにくいので腰を軽く反らしてお腹へこませてしっかり息吐きながら伸ばします。いきましょう。 3、2、1、ゴー。体をね、あんまりひねることが少ないと思います。しっかりひねるとね、体のバランスが良くなります。腰、お尻が伸びていれば OK です。よく伸ばせれる方はね、肘でしっかり押してください。はい、反対いきます。しっかりお尻が伸びてますか？無理しないでください。あと少しですよ。ぎゅーっと伸ばして、呼吸はリラックスで OK です。無理に息長く吐こうとすると力が入ります。普通通り呼吸してください。はい、 OK です。これで基本的には全身のストレッチができました。たったの5種目です。何度も解説を聞きながら動画を見てストレッチしてもらえたらと思います。ストレッチというのはやはりただやっていても意味がないんです。ちゃんと伸ばせる意識、力が入らない意識、ちゃんと伸びる方向を自分で掴むということが大切です。なのでしっかりね、こうやった方が伸びる、こうすると力が入りにくくて伸ばしやすい、そういう感覚を身につけながらストレッチをしてください。私は毎日ストレッチをしています。もちろんのこと、180度足は開きます。股関節も柔らかいです。縦も全然いきます。足が一直線できます。ちなみに前屈は肘がつきそうです。これは生まれつき体が柔らかくはないんです。ストレッチをしていくことによって筋肉の収縮、筋膀胱の働きが鈍化されて、痛い、筋肉伸びたらダメっていう感覚が鈍くなって体が柔くなっていきます。ですのでストレッチというのは継続というのがすごく大切なんです。できればお風呂上がりや、そして朝っていうのがおすすめです。朝は特に硬いんですけども、硬い時こそ伸ばすとですね、柔らかくなるのが早いんです。一見柔らかい時だけやってしまいがちなんですけども、硬い時もねおすすめなんです。硬い時こそ縮んでしまうので、その縮む感覚を鈍くさせるのには朝がおすすめなんです。エクササイズをしている方、1時間以上座っている方、体が緊張しやすい、ストレス溜めやすい、ストレスを溜めたくない、そういった方はですね、今回のストレッチ5種目、これがもうメジャーです。ぜひやってもらえたらと思います。頑張った方、勉強になった方、よかったらグッドボタン、コメントよろしくお願いいたします。各種 SNS も行ってますので、リンクに行ってもらってフォローの方もしておいてください。今回もご視聴ありがとうございました。ストレッチでした。Thank you.